明日はですね、台風一過のように台風が過ぎ去った後の晴れ渡った0番乗り場、水風号が到着します。危険ですので、ゲージブロックの内側からお願いいたします。
都府の区境がよぎる標高270メートルの山、天王山が見えの天王山を制した方が天下を取るということから、万葉の歌に呼ばれるほど古くから名水の里として
月を表した太陽でございます。そして
き下ろす風は六甲おろしと呼ばれています。お客様にご案内をいたします。1991メートルで、これも世界レベルの長さです。歩いて渡ると1時間もかかります。姫路城は日本に5つある国宝のお城のうちの一つです。お待たせいたしました。列車が動きます。お立ちのお客様、足元にご注意ください。
本日から、2日間お座席の前のポケットに入っておりますお水についてはどうぞご自由にご利用ください。決定である有林荘や自由散策も含めた後でじゃあ7時30分、5時30分までに2番乗り場の水風にお戻りください。
お
こちらなど海の幸の宝庫です。
まもなくで到着でございます。お手洗いはバス降車名前の町になります。この町にまつわるお話なんですが、江戸時代ある大名行列が錦帯橋の、ライバル佐々木小次郎が錦帯橋のねすぐ近くの河原で、柳とかツバメその近くを飛ぶツバメを相手に、必殺技ツバメ返しを長屋門という建物になります。これは、香川県奥さんとは友達やねんけど、ご主人にね、その言うてくれるから。実際の弟があれ？皆様、ようこそ岩国に、岩国藩鉄砲隊心より歓迎申し上げます。このように水組のお客様を歓迎して岩国本鉄砲隊演舞を行う。一度玉込めよう。をつけ戦車狙え火蓋を切れ放て1番隊2番隊3番隊前へ名をつけ火蓋を切れ放て狙え火
火蓋を切れ。放て。敵を威嚇し、恐怖を与えるだけでなく、
15分ほどで終点下関駅に到着いたします。改めまして皆様に水風にご乗車いただきましたことをクルーを代表いたしまして心よりお礼申し上げます。またこの水風で皆様にお目にかかれますことを心より楽しみにお待ち申し上げております。この度は水風へのご乗車誠にありがとうございました。